树木、木、常见昆虫、蝴蝶、蝶、蝉、セミ、蜜蜂、蜂、甲虫、カブトムシ、蚊子、蚊、蟑螂、ゴキブリ、爬树、木に登る、登ります。往上爬、登る、在树下乘涼、木の下で涼む、涼みます。樹葉、木の葉、樹下、木の下、乘涼、涼む、提醒、木の葉、木の下、替樹木浇水、木に水をやる、やります。やる、的用法，浇水，给予水，水をやる、浇花壶、じょうろ、郁金香，チューリップ、替花浇水，给予水，花に水をやる、やる、给予的其他用法：一、喂饲料，小狗，犬、饲料，餌、喂给予小狗饲料。犬に餌をやる。二、施肥，向日葵，ひまわり、肥料，肥料、对花朵施肥，给予花朵肥料。花に肥料をやる。三、喂奶，牛奶，ミルク、婴儿，赤ちゃん、对婴儿喂，给予牛奶。赤ちゃんにミルクをやる。砍树，木を切る、切ります。斧頭，斧、砍，切る、种植树木，木を植える、植えます。种植，植える、農田，田んぼ、在農田種稻米，田んぼに稲を植える。稻米，稲、修剪樹木，木を剪定する、剪定します。玫瑰，バラ、修剪花木，剪定する、刺，トゲ、修剪花朵，花を剪定する。花，花、一束花，花一束。花見、賞櫻，賞花，櫻花盛開，桜満開。聞花的味道，花の匂いを嗅ぐ、嗅ぎます。聞，嗅ぐ、花的味道，花の匂い。匂い、味道的其他用法：一、饭好香，好香，いい匂い。饭，ご飯、好的，美好的。いい。二、烤肉香，烤肉的味道，肉を焼く匂い。烤肉，焼肉、烧烤肉类。肉を焼く。三、香水香，香水的香味，香水の匂い。好香。いい匂い。摘花，花を摘む、摘みます。向日葵，ひまわり、摘取，摘む。送花，花を送る、送ります。赠送，送る、送喜欢的人花，好きな人に花を送る。喜欢的人，好きな人、花凋谢，花が落ちる、落ちます。玫瑰，バラ、掉落，凋谢，落ちる。花瓣，花びら、插花，花を生ける、生けます。插菊花，菊を生ける、插百合花。百合を生ける。海洋，海、在海洋漂浮。海を漂う、漂います。漂浮，漂う、游泳圈，浮き輪、在海洋游泳。海で泳ぐ、泳ぎます。
游泳、泳ぐ、泳衣、水着、在海洋溺毙、海で溺れ死ぬ、溺れ死にます。溺水、溺毙、救命、助けて、溺水、溺れる、在海洋溺水、海で溺れる、在海洋溺毙、海で溺れ死ぬ、横渡海洋、海を渡る、渡ります。游輪、クルーズ客船、横渡、渡る、搭游轮横渡海洋、クルーズ客船で海を渡る、海浪平静、波が静まる、静まります。风平浪静、波涛汹涌、平静、平稳、静まる、海浪平静、波が静まる、动作剧烈的、荒い、海浪波涛汹涌、波が荒い、眺望海洋、海を眺める、眺めます。星星、星、月亮、月、眺望、眺める、眺望星星、星を眺める、眺望风景、風景を眺める、海水遭受污染、海が汚染される、汚染されます。汚染される、遭受污染的其他用法。一、米遭受污染、米が汚染される、河川遭受污染、川が汚染される、蔬菜遭受污染。野菜が汚染される。二、因为放射性物質而遭受污染。放射性物質で汚染される。因为废水而遭受污染。排水で汚染される。因为重金属而遭受污染。重金属で汚染される。在海洋衝浪。海でサーフィンする。サーフィンします。衝浪。サーフィン。衝浪板。ボード。涨潮。潮水。潮。充满。満ちる。涨潮。满潮。潮が満ちる。退潮。海邊。海辺。退去。引く。退潮。潮が引く。海水倒灌。海浪。波。流入、灌入。流れ込む。海水灌入。海の水が流れ込む。海水。海の水。山。山。行走山路。山道を行く。行きます。两座山。山二つ。山路。山道。行走。行く。遭遇山崩。土砂崩れに遭う。遭います。山崩。土砂崩れ。爬山。山に登る。登ります。上山、下山。爬山、上山。山に登る。登山する。下山。山を降りる。山路不通。山道が塞がる。塞がります。塞がる的其他用法。一、路不通。落石。落石。道路。道。因为落石道路不通。落石で道が塞がる。二、水管堵塞。水龍頭。蛇口。水管。排水管。空瓶。空き瓶。因为空瓶水管堵塞。空き瓶で排水管が塞がる。進入山里。山に入る。入ります。進入山區。開車進入山里、山區。車で山に入る。徒步進入山里、山區。徒歩で山に入る。在山里遇難。山で遭難する。遭難します。遭難的相關字。遇難。
遭難する。登富士山遇難。富士山で遭難する。罹難者。遭難者。飞机、船只遭遇危急时所发出的求救信号。遭難信号。铁达尼号船難事件。タイタニック号遭難事件。太陽。日。太陽。お日様。日出、日落、上升、昇る。沉下。沈む。日出、太陽升起。日が昇る。日落、太陽西沉。日が沈む。陽光穿透。日光が差し込む。差し込みます。雲。雲。雲縫間。雲の間。穿透。差し込む。陽光從雲縫間穿透。雲の間から日光が差し込む。陽光穿透入房間。部屋に日光が差し込む。曬太陽。お日様に当たる。当たります。做日光浴。日光浴をする。太陽公公。お日様。太陽眼鏡。サングラス。に当たる。接受風、光、熱等。一、曬太陽。接受太陽、曬太陽。日に当たる。二、吹風。接受風、吹風。風に当たる。三、取暖。火源。日。接受火源、取暖。日に当たる。出太陽。お日様が出る。出ます。多雲。曇り。出太陽。お日様が出る。出現。出る。月亮出來。月が出る。撐傘遮陽。傘で日よけする。日よけします。日よけする。遮陽的其他用法。一、用帽子。帽子。帽子。用帽子遮陽。帽子で日よけする。二、用窗簾。窗簾。カーテン。用窗簾遮陽。カーテンで日よけする。三、躲樹下。樹下。木の下。在樹下躲太陽。木の下で日よけする。月亮。月。細如眉毛的月亮。三日月。滿月。満月。月亮變圓。月が丸くなる。丸くなります。變圓。丸くなる。圓的。丸い。遮住月亮。月を遮る。遮ります。月亮。月。雲。雲。遮住。遮る。雲遮住月亮。雲が月を遮る。眺望月亮。月を眺める。眺めます。月見。賞月。一輪明月。月一輪。扇子。うちわ。月見餅。月見餅。和服。着物。補充。流星。流星。流れ星。降下、落下。落ちる。星星。星。流星落下。有流星。流れ星が落ちる。觀賞流星。流れ星を見る。雲。雲。白雲。烏雲。白雲。白雲。白雲。烏雲。黒雲。黒雲。一朵雲。雲一つ。無雲、多雲。無雲的天空。雲のない空。多雲的天空。雲の多い空。雲層堆積。雲が重なる。重なります。堆積。重疊。
重なる。云散去。雲が散る。散ります。散る。的其他用法。雾散去。霧が散る。烟散去。煙が散る。雨。雨。常见灾害。地震。地震。可怕的。怖い。台风。台風。强劲的。強い。海啸。津波。令人恐惧的。恐ろしい。暴风雪。吹雪。猛烈的。激しい。火灾。火事。危险的。危ない。雨停。雨が止む。止みます。止む。自然现象逐渐停止。风停止。風が止む。雪停止。雪が止む。午后雷阵雨停止。夕立が止む。午后雷阵雨。夕立。下雨。雨が降る。降ります。降る。下雨。下雪。下雨。雨が降る。下雪。雪が降る。雪。雪。雪人。雪だるま。防雪、防水用的长筒靴。長靴。打雷。闪電。雷。雷。雷声响。打雷。雷が鳴る。闪電。稲妻。闪電闪过。闪電。稲妻が走る。瞬間的快速移動。走る。挡雨。遮雨。雨を遮る。遮ります。遮る。挡住。遮住。伞。傘。防水靴、雨鞋。長靴。レインブーツ。撑伞挡雨。傘で雨を遮る。穿雨衣挡雨。カッパで雨を遮る。雨衣。カッパ。被雨淋湿。雨に濡れる。濡れます。下雨。雨。湿透。湿潤。濡れる。躲雨。雨宿りする。雨宿りします。屋檐下。軒下。在屋檐下躲雨。軒下で雨宿りする。風。風。風吹。風が吹く。吹きます。寒風。涼風。寒風。寒い風。電扇。扇風機。涼風。涼しい風。吹飛。吹走帽子。帽子を吹き飛ばす。吹き飛ばします。帽子。帽子。吹走。吹飛。吹き飛ばす。風吹飛帽子。風が帽子を吹き飛ばす。吹き飛ばす。吹飛。吹走的其他用法。屋頂。屋根。瓦片。瓦。強風吹飛屋頂的瓦片。強風が屋根瓦を吹き飛ばす。屋頂的瓦片。屋根瓦。吹乾濕衣服。濡れた服を乾かす。乾かします。使什麼乾燥。乾かす。濕衣服。濡れた服。風吹乾濕衣服。風が濡れた服を乾かす。使雲散開。雲を散らす。散らします。使什麼散開。散らす。雲朵堆疊。雲が重なる。分散雲朵。雲を散らす。風吹散雲。風が雲を散らす。使樹倒下。木を倒す。倒します。使什麼倒下。倒す。一棵樹。木一本。風吹倒樹。風使樹倒下。風が
木を倒す。倒す。使什么倒下的其他用法。弯下，倒下上半身。状態を倒す。上半身。状態。吹起裙摆。スカートを巻き上げる。巻き上げます。往上飞舞，卷起。巻き上げる。风吹起裙摆。風がスカートを巻き上げる。裙子。スカート。巻き上げる。卷起的其他用法。灰尘。ほこり。叶片。葉。风卷起灰尘。風がほこりを巻き上げる。风卷起叶片。風が葉を巻き上げる。风沙吹进眼睛。进入。入る。风沙，脏东西。ゴミ。风沙吹进眼睛。風で目にゴミが入る。雪。雪。打雪仗，堆雪人。打雪仗。雪合戦をする。雪人。雪だるま。做雪人，堆雪人。雪だるまを作る。雪停。雪が止む。止みます。下大雪。大雪が降る。降ります。积雪。雪が積もる。積もります。積もる。堆积、累积的其他用法。堆积灰尘。ほこりが積もる。积欠借款。借金が積もる。累积不满。不平が積もる。雪融化。雪が溶ける。溶けます。溶ける。的其他用法。一、柏油融化。热，热度。暑さ。柏油。アスファルト。热会让柏油融化。暑さでアスファルトが溶ける。二、雪人融化。雪人会融化。雪だるまが溶ける。滑雪。スキーをする。スキーをします。滑雪板。スキーの板。